漫画オタクが選ぶおすすめの少女漫画紹介。お姉ちゃんの緑くん。世にも過保護な魔王様。ハンドメイドロマンチック。ホテリホテってファーストキス。クラスの陰キャに彼氏の才能がありすぎる。恋せよまやかし天使ども。ラバーズハイ。山田の学級日誌。夢かうつつか。君を忘れる恋がしたい。二重と聖獣。アメーリアの後期的ロマンス。とことんクズな渡らせなのに。下クズ、花くんは死にたがり。